カフェという演舞がこのお客さんの前で披露できるっていう機会が本当になくて、ほんまにやっとの思いでこうやって皆さんの前で踊らせていただいて、もう本当に幸せだなと思いますし、まあ、何より自分たちの目標がお客さんに何かを届けたい、やっぱこういう時期やからこそ自分たちも青春を奪われたかもしれんけど、それでも自分たちなりの青春でお客さんの心っていうものをやっぱりもっと感動させたいし、やっぱ明日元気になってもらいたいっていう思いでもうずっとこれまでやってきて、ようやく今日それが叶ったかなと思うと、もう本当に言葉が出ないぐらい幸せだな僕たちはって改めて思えました。なので、まあ、これだけじゃないですし、ロンドはまだまだこれからも先ももっともっと続いていく、そういうチームなんで、まあ、僕らロンドっていうものが、まあ、もっともっといろんな人に伝わっていけば、もっともっと多くの人たちを幸せにできるし、もっと勇気を与えれる、やっぱそんなチームになっていけるので、まあ、皆さんもこれからもロンドのことを応援よろしくお願いします。お願いします。これにて本日のロロロンド祭りは閉会させていただきます。最後までご観覧いただき本当にありがとうございます。本日はありがとうございました。ロドリー・テシュ。